うわ、やばい。大丈夫。18番か20ですね。わあ、綺麗。よいしょ。
焦げちゃったな。もっと大きくやればよかった。よいしょ。もっと大きかった気がしてた。もう一ピレいけたな。そしてあれだけで、いただきます。美味しそうです。あら、浅漬け、美味しい。いただきますよ。あ、美味しい。テンション上がるこれ。うまい。